になります。ありがとうございます。すいません。はい、失礼します。ありがとうございます。あのそう、家に帰ってちょっと配信すると間に合わなそうということ。乾杯しようか。あ、そういうことね。乾杯。乾杯。お酒じゃないです。お酒じゃないです。はい、あのジュースです、完全な。濃くね。なんか炭酸系じゃないんだ。レモネードソーダじゃないんだ。うん。炭酸水。レモネードだから。あ、でも味はうまいな。うん。そうなので、まあゲップの心配はなくなるね。いや最悪。そう。あ、なのであのいるけど許可は取ってないので歌えないというか。はい。だってそうじゃん。ここのあれを切ろうと思ったの。切れんのそれ。うん。あ、すごい、もう食い匂い慣れたわ。あ、え？あ、えー、あ、リナが壊した。え、待って。リナが壊した。今の加工薬品。そんなことある？最低。ちょっと分かった、じゃあ直すから。リナが炭酸水買ってきて。なんだこれ。大丈夫。でも今音消えてるよ。できたできた。できた。ありがちょう。独占中。何？こっちは最初からない。え？こっちは最初からない。ここ。もう誰か壊してんだ。なんだ？最初から。取れやすいんだじゃん。あ、マリン船長だ。あの人？あの。ドキドキしてる。なんとか。TikTok で聞いたことある。こんばんは。削って物理的に壊したの。壊れた。壊したじゃなくて壊れた。壊した。壊しました。東京くんナイス、ありがとうございます。アップルレモネードサワーだと思うじゃん。私飲めないから、こんなグビグビ飲んだら倒れちゃうから。多分リナよりはクリーンの方が強いです。いや絶対そう。テンタコちゃん、カボちゃん、ありがとうございます。でも今飲める極チェンだからだったら飲めないです。そうね。はい、まあということでこんな感じで、なのであの歌はちょっと歌えないんですけど、うん、歌えない。アカペラならいけるよ。そうね、うん、アカペラなら何でも歌えます。雲の空にマンサルない？マンサルない？大丈夫？アカペラでもマンサルない？歌ってきたことある。え、アカペラでもマンサルって聞いてた。え、今までいろいろ歌ってきたよ多分。じゃあ大丈夫か。めちゃめちゃ歌ってきたよ。本当？じゃあ大丈夫。ともちゃん、グレイト、ありがとうございます。配信はもともとお酒じゃないんだよ。そう、お酒じゃないよ。お酒じゃないで。ノーパイの練習。やっぱりしよっか。いいよ。目の前にいるのに。あ、何かと思ったらびっくりした。あなたは気づいていません。冗談ばかりって。急に2番？妹、あれ？これ2番か。これ2番だ。しかも低いし。あんたも2番じゃないでも歌い始め。もう一回歌って最初。あ、目の前か。1番か。目の前だよ。え、あれじゃ、あ、そっか、2番みんなと、いることで、あ、待って、やばい、誕生日の人が2人いたらしい。誕生日おめでとう。待って、ごめん、誕生日ちょっともう一回言って、1人ずつ。誰、誕生日の人。ちょっと2回歌うんですけど、一緒に歌ってもらってもいいですか。うん、2回歌うの？一気にじゃなくて。一気にじゃないの、1人ずつ。偉いね、2回歌うんだ。えらいわ。はい、一人目の誕生日見つけました。見つけた？ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアシオちゃん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう。おめでとう。はい、二人目はこの人。三日前は受け付けてないですか？ダメにな、当日しかダメなんだね。せーの、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアイシタケハン、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。おめでとうございます。すごい。え、今日来た人？あ、そう、一人は来てた人、ね、あの最後の方に女の人でさ、うんうん、え、もう一人が違う？そうは来てない。あ、じゃあ3人いるね今日、ファン、HKT ファン。あ、そうだね、でも多分一人は来るか、多分来ないと思う。みんなのことあんま好きじゃないんだよね、あの人。あ、そうなんだ。そうなんだよね。そうなんだ。うん、ちょっと喧嘩しちゃったことあるんだよね。ファンの方と喧嘩するの、ね、みんな聞いてないもんね、何も。すごいすごい、なんか距離が近い。みんなのなんかこれすごいな、なんかそうよ、ピヨンピヨンピヨンってなってる。え、そういうやつあった、なんだっけ、うん、オズだ、オズとの魔法使いでさ、うん、こういう髪型だった。あ、くすぐったい。すいません、気配がくすぐったうってなった。双子コーデですか、本当にそう。今の頃泣いてなかったら完全に双子コーデみたいな、本当に双子コーデ。えへ、
じゃあみんな、あの最近のみんなのレッスンみんなこんなんだから、そうみんなこれ、みんなもう黒パーカーなの、そう大体パーカー着ときゃなんとかなるから、そうなんですよね、うん、今日は、ラビリンス感謝祭でしたが、はい、いかがでしたか、うん、いかがでしたか、楽しかった、何の曲入れたっけ、うん、控えめ I love you と、うん、観覧車とジャストアモメント、あ、はいはいはい、前半がね、何入れた、タンデムと、うん、カモミールと全然合わなかった、そうそう、全部違ったよね、そう合わなかった、全然合わなかった、裏で合った、うん、裏では合いました、ヤッホーっつって、うん、クラクションね、クラクションセンターでした、稲田、繰り上がり2位から1位へ繰り上がりですね、本当に、だってフロントがリナイがいないんだもん、マジ5人中リナイしか残ってないの、誰だったっけ、小田さん、ひな、若菜、若菜もさん、みんないなくなっちゃった、怖いね、その中さらにさやまるさんもいないからね、その後ろの、うん、怖いわ、じゃあカモミールも全然いなかったもんね、いなかった、ね、カモミール出たかったの、普通にがっつりライブかと思ってたけど、そうね、まあ確かに、うん、でもなんかあれ年代順にその年に発売された曲で並んでました、うん、そう CM で使われたね楽曲、そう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 、でスキッパーあったんだ、あったよ、知らなかった、汚い汚いとか言うな、スキッパーも汚いかな、でも履いちゃってるよりな、靴下履いてるし、いっか、そうね、スリッパー、あ、そっちの意味でいっか、うん、靴下履いてるからスリッパーいけるっしょっていう、あ、確かにそっちもあるな、じゃあこっちでいいか、りなちゃんロッキーのパートでも、うん、そうなんだよ、なんか気づいたらりなのなんかめっちゃ初期のカード出てたらしくて、見たかった、あのなんだっけ、何のカードだったんですかって聞いたら、うん、めっちゃ初期に撮った、うん、あの必然的恋人の、めっちゃ初期じゃない、恋人、必然的恋人だってもう一番最初じゃない、そうそう、それを出されたらしい、最悪、こうやってやってるんだ、最悪です、多分あの頑張ってのポーズの必然的恋人の、しかも手がこうじゃなくてこうなってんの、ちょっとそれをなんかなんて言った、なんて言ってるでしょうみたいな感じで、大喜利に使われたんだ、大喜利らしい、いやもういろんな人使われてたよ、マジ、うん、え見てたの、ちょっと見てたけど裏でなんか誰かも使われてたな、アイチーも使われてたらしい、うん、まあまあまあでもかわいそうに、まあ、被害者になって、いやまあ別にもういいよもういいんだ、そんなことよりですよ、あの栗山里奈じゃなくてセリナで英語さんしたな、うん、なんかユイナのメールに返事してた人がいて、うん、その返事がなんかヒーローのこと多分ちょっと言ってたんだけど、うん、なんかヒーローはクリナみたいな滑りキャラになってるみたいな感じ、なんか勝手に被爆してる、本当に悪いですよ、滑りキャラって言われた、最悪、ほらほら、知らないところで、知らないところで滑りキャラって言われてるの一番しんどい、ロッキーセオトの中ではリナは滑りキャラとして、やだ、認知されてるのかもしれない、背中を見せてる先輩じゃなかった、うん、滑りキャラだったやだ最悪、ちょっともうロッキーセオ見習って滑りキャラ頑張ってください本当におもろいわ、クリナちゃんみたいに、マジなんでよ、びっくりですよ、てんてこちゃん頑張れ、ありがとうございます、そう、びっくりびっくり、ね、びっくりびっくりどんどんビビン、どっちこの歌、ね、いつもわかんないんだよ、びっくりびっくりどんどんじゃない、どんどんか、びっくりドンキでしょ、だって違うよ、ええあれでもどんな曲だよ、お邪魔じゃど、あメルコさんナイスあれ、びっくりドンキの曲じゃん、びっくりそれトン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 、びっくりドンキあれ違うか、それハンバーグ屋さんじゃない全然違った、そうなんだよ、違うんだよ、いける、あ、なんかゆ、ちょっとお邪魔じゃどるみの世代じゃないから、私みんな見たことはねえわ、ほんと何世代、あのアイカツだ、アイカツ世代、あー、え、プリキュアじゃなくて、プリキュアも通った、プリキュアからも小学生アイカツだった、え、クレタンがリナと 3? 違う、何歳今年、今年21になる、あ、じゃあ同世代にしたら22か、うん、今年、うん、うん、だってあなた早生まれでしょ、あ、じゃあ来年21になる、来年21、だから同世代が21だね、まあ、じゃあ一応なんか3つ下か、3つ下か、3つ下か、あんま変わんねえよ、3つ下なんて、そんな変わんないねそうだよ、プリキュアがあれだよ、初代かプリキュア5、55かどっちかぐらいだよ、あー、すごい、あー、花ばかりだよ、3しか変わらないんだ、意外とね、意外とっていうの、いや、なんかさ、精神年齢がなんかさ、うん、なんか大人っぽいじゃん、リナはさ、昨日か一昨日ぐらいの配信で、うん、
そのノーパラの話をしてたの、うん、そしたらはるちゃんって今何歳なのって言われて、うん、頭の中で計算したの、うん、6個違うんだけど、うん、今年18歳え、すごくない？え、いぶきは？あ、19になったのか。19なの。え、なんかもう怖くて、今だけ、なんか今だけどんどんババアになっていく気がする。24だよ、はるちゃん。一方18歳、リナが入った年だよ。怖いね。怖くない？若さって怖いんだ。なんかまださ、いや意外と見た目の割には若いって言われる方やから、うん、調子こいてたけど、うん、怖えと思って考えたら、ね、入った年ってやばいよね。そっか、6個も違ったら、ね、長十郎さん、しおちゃん、はるちゃんが18になったっていうことでもうなんか、あ、自分もおばさんになったんだな。そもそも6個違うっていうのが怖いんだよな、うん、確かに。でも幅広だもんね。でもここって9違うからみんな。え、そうでしょ。はんちゃん10違う。え、はんちゃんが、え、そしたらさ、だってリナの妹とリアルなんですよ。じゃあ10歳離れた子たちと私たち仕事してるってことでしょ。しかも同じ衣装着ていくからね。きつきつとかやな。いや、自分もきついよ。自分も10個離れてないじゃん、だって7個じゃん。いや、はんちゃん、いや、でも7個よ。7個離れてんだよ、はんちゃん。10個だろ。ふざけたやろ。怖い。いや、でもゆいなとかもそうじゃん。だってゆいなってことはりな11違うからね。そうだ、11か。でもえと同じだから12だ。早生まれだからゆいな。怖いわ。じゃあくるみ9歳違うのか、ゆいなと。そうね。じゃあくるちゃんとは10違うのか、くるみ。だくるちゃんとはだからりな12か13違う。13とかだ。え、13怖っ。そしたら怖、もう応援さ、そう、言われてる側だったじゃん、うちらがさ、うん、なんとかちゃんと、なんとか違う。いや、待って、ね、言われたことね、18歳入ったもん。あ、そっか。大体先輩、だって、リナの同期、同い年の先輩、ねねさん、みゅんちゃん、みるんさん、エレタンさん、あきよしさん、つみたんさんとかだったから。ってなってくると、全然、同い年だったんだよね、先輩が。なんだって、モカさんとか、年下だったから、全然。そっか。そういう印象だから、こう、誰々先輩と何個違うとか その上の方の先輩があんまりこうなんかあれだった。まあ確かに大人だったけど、うん、でもそんなあれではなかった。なんかわあ、お姉様、お姉様、お姉様、うん、でもなんか大人って感じじゃなかった。もうなんか大人なんだけどっていう、先輩だけど同い年みたいな感じ。そうそう、がやっぱ多かったね、その世代は。じゃあ違う感覚だわ。もうくるみ先輩といったら大人って感じ。いや、そうなんだよ。そうがよかった。先輩でこう、なんていうの、年下いなかったの、くるみは。あ、そっか。あかりさんぐらい。あー、うん、あかりさんとも同じじゃないか、1個下。うん、あとさ、まるさんとか。あー、はいはいはい。まあでも半年違いぐらいだもんね、ドラさんの先輩は。ぐらいだった。いや、怖いよ、もう。怖いね、もう U 世代になったね、うちらが。そうだよ。だって、くるみ、猿年だったもん、猿年であげられなかったもんって。あー、あったね。そうだよ。でもりな、あの時くるたんがさ、うん、上泣いちゃったじゃん、うん、で出たじゃん、うん、あいつ泣きやがって出たなと思って。いやー、あの時ちょっとざわっとしたよね。あ、しかも5期生がちょっとざわっとしたよね。そうそう、5期生が あいつ出てるかみたいな。なんでみたいな。でもくるみもなんか知らないのよ、なんかいつの間にかなんか呼ばれてみたいな。出ないよ、出ないよ。そうそう、え、おいしいしね。なんか今やったら別に後輩とかやったら、うん、今しか出れないから出なんとか言うけど、その時はみんな必死やからさ。そうそうそう、あいつ出やがったな。でもその時泣いたな。でもくるみも美味しいっていう感覚がなかった。そう、ないよね。そう、悔しいだけだから、もうそう悔しいだけだった。あの時喋れなかった自分に悔しいって感じだから、なんていうの、美味しくて食べなかったとかじゃない。そう、今だったら美味しかったなって思うけど、うん、その時は子供すぎて、何も分かんなかったから、なんでみんながそんな、なんか、うん、あいつずつるくねみたいになってたのも分かんなかった。私もなんか気づいたらいたから、みんなも今やったらそう言えるけど、うん、今そう言えるっていうか、なんかその、そうだよねってなるけど、うん、やっぱその時は分かんなかった。うん、そうだよね。あと、いぶきがさ、前髪なかったじゃん。うん、で、初めてその TGC、うん、のコンサートの時に指原さんがいぶき見て、前髪切った方が可愛いんじゃないって言って、いぶきが切ることになったんですよ。だからいぶきパッツになったんですけど、初期。でもその時ってうちら髪の毛とかを本当に変えちゃダメみたいな。ダメだった。私も前髪クソ長かったけど、マネージャーさんからダメって言われたから切れなくて、そう切りたいのに切れなくて、申請も通らなかった。そうそう、っていうあれだったんですよ、印象つけなきゃいけない。でもそれで指原さんの一声でいぶきが切ることになって、ご期生みんな、え、なんで、そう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 みたいな。そうそうね、そうそうそういうのがあったよね。そのなんていうの、う、初めて芸能界にさ足を踏み入れてさ、感あるよねみたいな。そう、あ、こういうことかみたいな。そうそう、でも今だからこそさ、そういう感じやけどさ、うん、
まあ今はもうね日常とかそうそうそういうの。そう髪の毛前髪もだから伸びて本当にやばい時は切ってもいいけど、でも基本的にだと今このぐらいだと思って詰める。そうで長くなってもさなんか切っちゃダメみたいな。そうそうなんか大人っぽい印象はやっぱりなんかつけたかったらしくて、うん、マネージャーさんは。すごいよね。うん、だからねもう決まりがないよね。うんうん、その場っていうなかなかね。そう芸能界はこういう感じなんだなって。まあでもさ、まあその時その時はマジでうちら本当に必死に必死やったから。マジで必死だった。他の人がちょっと違うことすると、うん、なんであの子はいいんですかぐらいの勢いだと思って、うん、みんな誰かが MC 出ただけで、うん、もうみやびとかが MC 出ただけで、うん、なんでみやびだけなんですかそうそうみたいな。もう私も出たいのにみたいな。でもあの今はこうな先輩にもなってきたし、うん、こう自分の個性とかも分かってきたから、そうそうここの MC 私出たいですとか、うん、これ話したいですとか言えるけど、その時なんてそんなん言えないし、うん、MC そもそも何話して MC 話すっていうこともよく分かんないし、ただステージに出てなんかその先輩たちと一緒にそういうことができるっていうだけで羨ましいみたいな、うん、分かる。だからさもうでも6期とか7期とかはさ、うん、なんか同期とかが出てさよかったよみたいな。そうだから優しいなって思う。めっちゃうちらさもうさらさしすぎてさへえー、みたいなおー行ってきたんだみたいなさへえお疲れ様みたいなさ、うん、感じのさマジでさ今考えるとすごい怖いよね。でも、うん、偉かった。だからといってめっちゃ仲悪いとかじゃなくて、仲悪いとかじゃなくてちゃんとライバルしてたよね。そうそうそうガチなライバルって感じだった。でもまあ確かに今の HKT が前よりなんていうの、うん、競争みたいな感じがみんなで頑張ろうっていうのがね、先輩方もなくなってきて、その時はもうなんかもう誰が上に行くかみたいな、もう HKT 内がそういう感じだったけどさ、そうそうそう今もなんかさ、だから今は昔と頑張り方が違ってきた。ちなみに今11時58分らしいです。ランキングを見ます。え、そんな時間早いね、うん、早いよ。喋りすぎました。喋りすぎ、ね、でもこれ始めたのそんな早くはないから、うん、15分経ってる経ってる全然経ってる。13位、アシュラーのガッサン、ありがとうございます。ションションありがとうございます。12位、ションション、ありがとうございます。ブンタ、ありがとうございます。11位、あ、変わっちゃった。13位、ションション、ありがとうございます。13位、ションション、ありがとうございます。12位、石田健、ありがとうございます。ブンタ、ありがとうございます。11位、タモちゃん、ありがとうございます。ユウシ、ありがとうございます。10位、シュンくん、ありがとうございます。ダイちゃん、ありがとうございます。9位、アオイちゃん、ありがとうございます。エウリカさん、ありがとうございます。8位、メルコさん、ありがとうございます。ラバウトさん、ありがとうございます。7位、エカさん、ありがとうございます。ケンさん、ありがとうございます。6位、東京くん、ありがとうございます。アスカ、ありがとうございます。5位、シオちゃん、ありがとうございます。イブシギンさん、ありがとう4位、HKT ジュエトウジさん、ありがとうございます。フランさん、ありがとうございます。3位、ヤスプッチンさん、ありがとうございます。フォンさん、ありがとうございます。2位、テンテコちゃん、ありがとうございます。テンテコちゃん、あれマシャ、ありがとうございます。1位、チョウジュロウさん、ありがとうございます。アオイちゃん、ありがとうございます。間に合ったぜ。じゃあ皆様おやすみなさい。はい、バイバイ。バイバイ。この後はカラオケをちょっとだけします。またね、またね、バイバイ、バイバイ。